皆さんこんにちは、辻健です。さあ今日なんですけども、私辻健、シングルスの大会に出場したいと思います。実はですね、この大会ちょっと特殊でして、大学生の方が運営など全て行っている大会になっています。その名も関西ニューイヤーテニストーナメントになります。はい、参加条件が大学のサークルに、所属している学生限定の大会になります。実際サークル入っててもやっぱり学内の大会などしか出れなくて、やっぱりテニスの輪を広げられないということもありますので、ね、こういう大会があるのはすごくいいことだなと思いますので、僕も参加してきました。はい、じゃあお前サークル入ってんのかって話なんですけども、はい、入ってるんですね。というわけで、はい、大阪府立大学なんですね、僕実は。はい、の、テニスサークルスマッシュに所属してますので、はい、僕にも出場権はあるということで、はい、潜入してきましたので、試合の動画も多分出ると思いますので、皆さん楽しみにしておいてください。はい、では行きましょう。どうぞ。はい、ということで、この大会ですね、関西ニューイヤーテニストーナメントを、運営しているお三方に、はい、来ていただきました。はい、今日はよろしくお願いします。お願いします。はい、ではまずですね、大学と、改正、中改正か、はい、あとお名前、自己紹介を、はい、カメラに向かってよろしくお願いします。はい、大阪市立大学1回生の岡崎亮です。関西大学、1回生の山口です。関西大学1年生の田中です。皆さん1回生。そうです、1回生です。皆さん、一大と関大で、そうですね、大学は違うんですけど、そうですね、この大会を運営するなんか元になってるサークルがあるんですよね。はい、はい、その紹介もちょっとじゃあいいですか。僕たちはその関西ビジネス企画サークルアクシスというところに所属していまして、この団体なんですけど、昨年の4月に発足したばかりで、まだ立ち上げ団体の団体となっているんですが、代表の林田さんという方がいらっしゃって、その代表さんのもとに、その自分たちのやりたいことをやるといった趣旨で企画をやってみたりっていう感じで、そのサークル活動というか、課外活動としてやってます。で、今回がテニス大会の運営を初めて、そうですね、ということですね。はい、というわけで、はい、本当に初めての試みですよね、そういう大会を作るっていうのは初めてです、はい、全くそうですね、正直今から始まっていくので、多分、ね、この前にダブルスの大会が一応あったんですよね。はい、で今からシングルスの大会っていうことになるんですけど、はい、多分まだシングルスね、ドローを超えるんで、そうですね、ちょっとね大変やと思いますけど、はい、じゃあ今日半日かな、はい、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあすいません、急に撮影ですけど、はい、はい、お願いします。じゃあまず何回生か教えていただいてもいいですか。はい、大阪学院大学の1回生の高木幸男と言います。お願いします。京都産業大学3回生の吉岡秀樹です。はい、お願いします。どうですか、この大会にこう出ようと思った理由みたいなのってあったりしますか。そうですね、今回インドアコートということで、雨天にも
関係なくできるというそういった素晴らしい大会が開かれているんですけど、あとやはりその経営面などそうしたところが非常に上手にやっていらっしゃるなと期待して今回参加いたしました。すげえな、ほんまに1回生ですか。ちなみにテニス歴ってどんなもんなんですか。それあの今年で1年目なんですよ。あ、じゃあもう大学入ってから、はい、入ってからです、はい、どうですか、先ほど試合やられてたと思うんですけど、はい、そうですね、あの非常に相手の方はレベルの高い試合だったんですけれども、あのなんとか食いついていこうというふうなもので楽しめたと思います。あ、よかったです、ありがとうございます。じゃあすいません、どこでこの大会知られましたか。最初はツイッターの方で、このテニスチームの方から、フォローしていただいて、それで知って、でそのホームページとかを見て、あ、なんかしっかりやってるんだなって思って知りました。どうですか、普段やっぱり大学内の大会だけだとやっぱりやり物足らないところは。そうですね、サークルってなるとどうしても大学内だけに収まってしまって、まあ、あの、あってもその府大会、京都府の大学が集まってとかなんで、こんな大規模に関西のサークルが集まってってことはないので、うん、だって今こうやってお二人撮られてますけど、はい、初対面ですもんね。そうですね、初めてですよ、はい、なんかね、こうやっていろんな学校の方とね、はい、あの輪を作れるのもいいかなっていうふうに思います、はい、本当に、ちょっとこれからも楽しんでてください。はい、ありがとうございます。というわけで、はい、全部終わりましたね。お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様です。どうですか、予定よりも予定ないこう遅れるとかもなくしっかり終わったと思うんですけど、はい、こうじゃあ実際運営してみてどうでしたか。正直結構その自分たちだけではできなかった部分も起きて、そのまず借りているそのバイキングさん のスクールさんのコーチの方であったりとか、参加者の皆さんであったりとか、皆様にご協力いただいたからこんなに早く終わることができたと思います。どうでしたか。最初準備 その段階でその午前中早くから来てたんですけど、その自分たちが想定していないそのことがいろいろ起きて、次回からその例えばアンケート その項目をもう少し絞ったところにするとか、ちょっとグダグダになりそうになったり、なんとかそこは乗り切ったんですけど、他なんかあったんですか、その想定してなかったことがあったっていうふうに言ってましたけど。逆に試合の進行がスムーズにいって、その思ったよりもその予定がダブルスだったら、12時半に終わる予定だったのが12時ぐらいに終わったりだとか、シングルスは、7時に終わる予定だったのが逆にもう5時に終わった。そうですね、もう、はい、今5時ぐらいなんですけどね、はいはい、それはどうですか、もう今後じゃあもっとなんかできる等になれるかもしれない。予定してたより早く進んだっていうのは、ね、今後の経験にもなると思います。はい。はい、どうでした、なんか。いや、正直めっちゃしんどかったですし、まあ、あんま僕何もしないんですけど、まあ、すごい楽しかったっていう面と、まあ、テニススクールの方々と、まあ、参加者の人たちが、まあ、テニスを結構してて、まあ、みんながどんどん入ってきて、まあ、焦ったところ何回もありましたけど、まあ、みんな綺麗に入っていただいて、まあ、すごいスムーズに試合全部運べたのがすごい良かったと思います。いや、もうなんか全然こう僕が参加者として今回入らせてもらって、全然こうなんていうか、僕は外から見ててなんかグダグダしてるなっていうのもなんか全然なかったし、すごいなんかスムーズに、あ、じゃあ辻元さん次ここコートで試合なんで次これ終わったら入ってもらっていいですかみたいな。で、まあ、そう言われたら僕も見てるし、見てても試合終わったらまず言いに来てくれるんで、なんかすごいちゃんとしてるってすごい上からの言い方になるんですけど、あの、なんか僕はすごい
終始気持ちよくなんか参加できてたかなっていうふうに、はい、思います。そう思っていただければどうぞ。ありがとうございます。めちゃくちゃありがたいです。またあの今回だけで終わりにはもちろんならないですよね。はい、ね、はい、また多分今後どのぐらいの定期でやりますかね。半年に1回、半年に1回、もしくは3ヶ月、4ヶ月に、まあ、だからもしかしたら春先、もしくは次夏休みとかぐらいですかね。あ、そうですね、はいはい、今また多分こういう大会があると思いますので、はい、で今回男子だけでしたけど、はい、そうですね、もともと女子やる予定だったんですけど、ね、次はね、あの女子の大会もね、はい、次はね、はい、やれたらいいですよね、はい、はい、というわけで今回アクシスの、はい、テニス大会を運営する3人の方に来ていただきました。今日は本当お疲れ様でした、はい、お疲れ様でした、ありがとうございました。こんにちは。こんにちは。エグエストナショナルテニススクールバイキングでコーチをしてます若林と言います。関と言います。ソネイからだいたい歩いて5分ぐらいのところでテニスをしております。はい、では今うちのスクールでは体験の方、このキャンペーンでやってます。で、1人が、正規料金の半額で入会できます。で、もう1人入会される場合はその方は無料で入会できますので、はい、ぜひ皆さん無料で体験できるので申し込みの方よろしくお願いします。現在、スクールではテニスコーチ、フロントの体験を募集しております。体験を受けて、もらうだけで、なんと現金5000円プレゼントとなっております。では、ワールドテニス TV をご覧の方、来られた時に来たと言っていただいた方には先着50名様にグリップテープをプレゼントさせてもらいますので、よろしくお願いします。スクールは、大阪、兵庫、奈良で、全国で18校、運営しております。ぜひぜひ、ご連絡ください。